こんにちは、プードル刺繍の花デイジーです。今日はコスモスの花の刺繍をご紹介したいと思います。 Hi everyone, I'm going to show you how to embroider cosmos today. Let's get started now. さあ、それでは早速始めていきたいと思います。こちらにコスモスの図案が写してあります。これは、前回コスモスの描き方という動画を作ったその時の図案から写し取ったものです。それではまず花びらの方から刺していきたいと思います。ピンクの2本取りです。花びらの先の方はギザギザになっているのですけども、あまり気にしなくって、このようにダイレクトにロング&ショートステッチではなくって、もう上から下までちょっと距離があるのですけども、このようにどんどん刺していきます。上の方は図案に沿ってきれいにギザギザを作らなくっても大丈夫です。後でギザギザを作るので、肩の力を抜いて、大体のところから針を出して、この中心の方へ針を落としてください。このようにして花びらをサテンステッチで埋めていきます。はい、このようにサテンステッチで埋めてきました。で、これをあと7枚花びら全部同じようにして埋めていきます。この花びらですが、少しこうカーブした形、ちょっと変形しているので、刺し方を見ていてください。まずこの真ん中あたりから中心部へ、そしてこの端っこからまた、だいたい同じところへ、で、あとはその間を埋めていきます。で、この花びら、ここくるーっと曲がっていますね。で、これはですね、今ここから出ていて、ここ根元に刺して、で、今度この一番端っこ、端っこからまたこの同じ根元の近く、そうするとここに少し残っているので、ちょっと短く、この一番長いところよりも短く、そしてここも少しこう短くしながら、ここの部分に膨らみをつけていきます。こんな感じですね。また少し短く。そうすると、ここのところが、こう、追加されたような感じで、こう、曲線が出てきます。そして、こっちの間の方は、適当に中心部へ向かって刺していきます。で、この中心部、全部糸が集中してゴロゴロしてしまうので、少しこの途中、ここまでいかない途中で針を落としたりもして調節していきます。こうやってこの花びらも刺し進めていきます。はい、今8枚目の花びらを刺しているところです。こうやってで、先端の方を適当にギザギザとさせて刺していっています。花びらを少し膨らましたい場合は、だんだんと短く、ここよりも少し短く、そして次少しまた短く、
加えていくとほんのりと膨らみが出ます。こんな感じですね。はい、それでは8枚花びらを刺してきました。で、花びらの先端のギザギザですが、まあ、適当に気軽に刺してきたんですね。なので最後に見て、ああここをもう少しこう尖らすというか、こう深くギザギザにしたいなと思ったら、そういうところに後で加えていってみてください。この時もここの根元の方まで一気に刺します。こうやってですね、割といい感じにギザギザできてると思うので、あまり加えるとこはないかなと思うのですが、まあ、ちょっとここ深くしてみましょうか。はい、他はどうかな。この短いところ、ここにも少し深いギザギザを入れてみましょう。これで表情出てきましたかね。はい、今日はこれで花びらの方は終わりにしようと思います。そして次はここにフレンチノットステッチで花芯を入れていきます。はい、黄色の3本取りです。これで花芯の方にフレンチノットステッチを加えていきたいと思います。3本取りの1、2、二重巻き、フレンチノットステッチの刺し方は URL を概要欄に貼っておきますので参考にしてください。こうやってこの中心部をフレンチノットステッチで埋めていきます。ちょっとこれが手元邪魔になるので移動させます。はい、こうやってどんどんとフレンチノットステッチを埋めていってください。はい、花芯の方黄色で刺してきました。はい、こちらは少し濃いピンクの1本取りです。私さっき、花びらは刺し終わりましたと言ったのですが、もちろんこのままでもいいのですけども、少し濃い色のピンクでこの花芯に近い部分に少し色を加えてみたいと思います。1本取りでランダムに花芯の方へ向かってストレートステッチを加えていきます。ほんのりとした濃いピンクが加わってとても素敵な感じになると思います。もっと濃いショッキングピンクなどで加えられてもいいと思います。お好みで刺してみてください。もちろんピンクでなくって白を加えても綺麗だと思いますので、お好みで試してみてくださいね。これも刺しながらどれぐらいでやめようかなとか決めていかれるといいと思います。こうして少しずつ様子を見ながら8枚の花びらに色を加えていきます。ほんのちょっとしたことですけどもとても素敵になりますので、ぜひ試してみてください。では8枚分刺していきます。はい、このように8枚とも花びらに少し濃いピンクを加えてきました。いかがでしょうか。はい、グリーンの2本取りを用意しています。これでこの茎のラインですね、これを全部アウトラインステッチで刺していきます。まずはここからし先へ進んで3分の1ほど
かかるように戻ります。3分の1ほどというのは、この前の線の3分の1、このあたりに針を戻すということです。3分の1でも2分の1でもそれは好みでいいと思います。2分の1にする方が重なる部分が多いので、その分しっかりした茎になると思います。今回はこのように3分の1ずつ戻って繊細な茎を刺していきます。はい、このように小さな葉っぱがついてない茎の部分刺してきました。で、これはつぼみですが、ここはお花のピンクの部分ですね。で、ここはグリーンの部分。ここのグリーンの部分を刺します。サテンステッチです。こちらの方はちょっとギザギザっとした感じで残しておきます。こちらの方も同じですね。グリーンで刺していきます。はい、こちらの方もこのように刺してきました。次はこの葉っぱのついた部分を刺していこうと思います。こちらの方はですね、こう葉っぱがあるので、この先端3つに分かれている部分、まずこのように刺していきます。そして次、ここ葉っぱが出ていますね。なので、この葉っぱの出ている根元、ここまでこのようにつなげます。まずつなげていきます。ここもこのように葉っぱがあるので、ここをバックステッチみたいな感じでつなげていきます。はい。で、葉っぱを両脇にストレートステッチで加えます。この部分もですね。はい。で、ここにもあるので、先端はこう3つに分かれている形ですね。で、次はここ。左側はちょっとごちゃっとしているので、もう飛ばしていきましょう。で、ここの根元につなげていきます。はい。で、こちらはずっと葉っぱがついてない部分ですね。こちらの方はアウトラインステッチで、この、分かれているところまでつなげていきます。こうやってですね。ちょっと糸が短くなってしまったのでやりにくいのですが、はい。このようにつなげます。では、あと残りの葉っぱの部分も同じように刺していこうと思います。はい、葉っぱの方、このように刺してきました。では次、この花の方ですね。こちらの方をまた2本取りのピンクで刺していきます。サテンステッチでこちらと同じように刺していきます。
このように緑の部分に馴染むように刺していきます。刺し方はこちらのメインの方のお花と同じです。それでは4枚刺していこうと思います。はい、お花の方もこのように刺してきました。そしたら次はこのつぼみなんですが、ここの部分こういうふうになっているので、このつぼみの部分もこのように縦に刺していこうと思います。サテンステッチになります。なぜ縦に刺すかといえば、この部分になじますためです。横向き刺していくとここで違和感が出てきますので、このように縦になじませるようにしてつぼみを刺していきます。こうやってコスモスを刺していると、私は普段プードル刺繍の作品を作っているのですが、プードルとコスモスを一緒に刺した作品を何か作ってみたいなと今考えています。もしよろしかったらインスタグラムやショップの方も覗いてみてくださいね。そのうちコスモスとプードルの作品が登場するかもしれません。もうワンステッチ加えて少し丸みを帯びたようにしてみましょう。はい、どうでしょうか。こちらの方ももうワンステッチ。はい、出来上がりました。お花と葉っぱとつぼみ、これで完成です。あと少しここに文字を入れているので、こちらの方も刺していきたいと思います。グレーの3本取りで用意しています。そしてこちらの文字コスモスとなっているので、ここをバックステッチで刺していきます。バックステッチの刺し方の動画もありますので、 URL を概要欄に貼っておきます。よかったら見てみてください。基本の簡単なステッチですので、このように刺していきます。はい、文字の方もこのように刺してきました。これで完成となります。いかがでしょうか。それでは今日はこれで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。この動画が少しでも役に立ちましたら、いいねボタンやチャンネル登録などもよろしくお願いします。とても励みになります。Did you like my YouTube channel? Please subscribe to my channel if you like. I'll be so happy. See you soon. Bye! ご視聴ありがとうございました。さようなら。